たのありえないんですけど。匠でしょ、女子泣かせるなんて。待って、最低。先生に言うから、マジありえないんだけど、誰泣かせた人？いや、お前だよ。こりみさ、私の無加工の写真ストーリー載せたでしょ。ほんと最低。ありえないんですよ。ひどくない？そんな言わなくてもいいじゃん。こりみ大丈夫？誰に泣かされたの？お前だよ。クラスのカースト別ひきゃ女子。先輩に好き嫌いで態度変える JK。 好きな先輩。お疲れ様です。あ、お疲れ。先輩なんか髪型変えました？わかる？みんな入れたの。めちゃくちゃ可愛いです。私も入れてみたいです。絶対似合うと思う。本当ですか？ありがとうございます。行かなきゃ。はい、失礼します。嫌いな先輩。あ、お疲れ。なんか携帯変えた？あ、変えてないです。なんだ。オッケーオッケーオッケー。ちょっとさ、1年生なんか気合足りてなくない？声もちっちゃいしさ、何そのボールの持ち方。ボールは絶対こうじゃないといけないから、5本指でちゃんと立てて。そういうのも分かってないの？誰ですか？何が？先輩誰ですか？3年じゃん。3年の高田。？3年の高田。妖怪補欠パワーで有名な高田先輩ですね。影薄くて全然気づきませんでした。なんかすごい。握手してもらっていいですか？すいません。本物だ。すごい。ねえ、みんなやばいね。ちょっとだよね。めっちゃおもろくない？ちょっとトイレ行ってくる。オッケー。はい、ここからが勝負です。本日は私は生理でございます。なのでナプキンを剥がし交換というミッションがあります。だがしかし、絶対にバレたくない。いかにバレずにスマートに取り替えられるかが重要。絶対音を出さず変えたい。どうしよう。もうこれしかない。咳払い&水を流してごまかす作戦。どうした？大丈夫？よし、バレてない。バレてるよ。てか堂々とやりな。確かに。高校入学して部活選びに迷ってる JK。普通の場合。部活何入るか決めた？まだどうしようかなと思って。ね、私もめっちゃ迷ってんだよね。水分しようかなと思ってるんだけど。いいじゃん。私もしようかな。本当に？やった！陰キャの場合。だからさ、部活何するか決めた？はい。何するの？レスリング。レスリングか。レスリング？レスリングの顔してないでしょ、絶対。顔とか言って、美術部でしょ。美術部でしょ、絶対。いや、もう、美術部。うちらの場合。部活何入るか決めた？まだ決めてないんだよね。私も迷ってて、バドミントンにしようかなと思ってて。いいじゃん。私もバドミントンやる。何言ってんの？あんたバドミントン鬼下手なのが絶対やめなよ。なんでよ。あんたは絶対やめた方がいい。だったら帰宅部で胸張って頑張っていけないの。なんだ。それでこそ言うだよ。ありがとう。頑張れよ。待って、私今ディスられた？待って。何？あの子ナンパされてない？ほんとだ、めっちゃ困ってんじゃん。助けに行く？行こう。行こう。待って、ゆきちゃん久々。待って、彼氏？ゆきならもっと高身長でイケメンの菅田将暉と付き合ってると思ってた。マジで意外。私たち別れ話中で。終わった。終わった。間違えた。間違え人違いです。すいません。人違いです。ごめんなさい。あ、そうだったんだ。はい、じゃあごゆっくり。すいすません。ごめんなさい。これからマスクなし生活か。なんかちょっと違和感あるけど、だいぶ楽になるな。空気うま。いや、みんなめっちゃマスクしてんだ。自分一人だけ結構気まず。絶対マスクした方がいい空気流れてる。これは日本人の心得。マスク
あと何分で家出なきゃいけない？あと10分。やばい、最悪。間に合わなくないこれ。終わんないんですけど、普通に。マジさ、マスクが外れんの楽だけどさ、もうメイクしなきゃいけいや、ないからほんとそれマジだるいんだけど。もうさ、目だけでよかったのがもう顔面下半身もでしょ。そうだよ、マジ最悪。やばいやばい、終わんない終わんない終わんない。いや、もう終わんない。やばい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 。最悪。やばい、待って。うわー、もうあと10分しかないや。とりあえずもうリップだけでいっか。やばいやばいやばい、遅れちゃう遅れちゃう遅れちゃう。よし、もう行って。行ってきます。ごめん、みんな。ほんとごめん。もう髪もボサボサだし、ちゃんとメイクできなかった。ごめんね、行こうか。待って、寝坊しちゃった。どうしよう。でもあと10分。もう出れるわけないよ。だってもういろいろやんなきゃいけない。もうとりあえずみんなにあと1時間遅れるって連絡しなきゃ。とりあえずメイク。もう全然出れない。まだあと50分かかる。お待たせ。寝起きそのまま来た感じ？はめっちゃメイクしたんだけど。マジごめん、お待たせ。ほぼすっぴんじゃん。まあいいや、行こう。絶対可愛い子ナンパしようぜ。マジそれ。待って、あの子いけんじゃね？かわいい。俺ちょっと行ってくるわ。そこで待ってて。うわ、ちょっと置いてないかな。すいません。一緒に遊びませんか？はい。ちょっと待って。何してんの？お母さん。なんでこんなとこに。お母さん何してんの？やだ、ちょっと。なんであんたこんなとこにいるのよ。いや、お母さんこそ何してんの？やだ、なんなの？びっくりした。お母さんがたまには海で遊びたいでしょ？遊びたいでしょってか、なんちゅう格好してんの？いいじゃないのよ。お母さん夏休み何きっとしたいの。ちょっと、どういうことだよ。いいなら言ってちょうだい。気持ち悪いんだけど、どういうこと？暖かい春の日差しが差し込む3月。ギリギリまで学校休んでたからセリフとタイミング曖昧なんだよな。卒業します。卒業します。2泊3日のうちここかな。だいたいこういう流れって修学旅行だよね。修学交通会館。交通会館チョイス渋。感動と悔しさが残った。いや、この流れは絶対うちだ。てかこの辺だったはず。狩野英孝のソロライブ。カメイコのソロライブ意味わかんないんだけど、誰が考えたのこれ。うちいつかわかる？エミとシャリが言ったあと次何のセリフ？次何のセリフ？ちょっと待って、お願い。何のセリフ？泣きすぎて鼻水が5リッター出た。修学旅行。合ってた。よかったマジでよかった。なんかめっちゃ睨まれんだけど。あのさ、はい。髪切ったでしょ。マジにやってるよ。超可愛い。本当に？絶対この方がいいって。ありがとう。超男子からモテんじゃない？二重にいいよ、めっちゃ。ありがとう。可愛い。ずっとさ、けなみちゃんと話してみたいなと思ってたんだよね。そうなの？いつでも話して。マジマブ。いやいや、ちょっと待って、行かなきゃ。バイバイ。みかんの詰め方すっご。普段頑張ってもらって。はい。近所迷惑。いいんじよ、ほんまに頑張って。いきますよ。頑張って。次私がやります。はい。いくで。